誰一人この先へ行かせはしない。長州、いざ参る。ソン、トゥ、セリア、トゥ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 、突撃せよ。セリア、生意気。コンボリーゼ。せい。はっ。どれ。ち。はっ。ターン。どれ。はっ。ターン。はっ。行け。せい。はっ。おとなしくしてね。いい子ね。敵将討ち取ったわ。何者だ。お前もこの辺りを荒らす野党の一味か。違う、うん、お前さん、よく聞けよ。この俺こそは英雄関羽の一の子分、俊足怪力周宗様だ。私を欺くつもりか。関羽殿の従者にお前のような者はいない。許せぬ。マイル。ち。そんな。戦い抜く。よっしゃ。ここより先へは通さぬ。消えればいい。言うとならん。いずれ。リフェイ。今のうちよ。そうだ。困ったわ。そうだな。受けてみろ。時は五冠末期、朝廷内の権力争いにより世は大いに乱れていた。さらに天変地異や凶作が相次ぎ、民は苦しみの底にあった。そんな中、張角という男が現れる。彼は奇襲で太平洞を起こし人々を救済。
瞬く間に民の心を掴んでいった。そして中平元年、張角率いる太平道は漢王朝に反乱を起こす。頭に黄色い布を巻いた黄巾党が各地で一斉に立ち上がった。後の世に言う黄巾の乱である。朝廷は直ちに乱を鎮圧しようとするが、虚しく敗北を重ねた。400年続いた漢王朝の命運は今まさに尽きようとしていた。近頃、他の村からむしろを買いに来る商人たちがぱったりとやんだ。やはり騒乱の影響であろう。その日暮らしの我々が心安らかに暮らせるのはいつの日か。こうしていても始まらんな。むしろは村の衆に売り分けてくるとしよう。何の騒ぎだいこりゃ。ああ、太守様が義勇兵を集めてるってよ。黄巾つったか、例の奴らがここいらにも来るってよ。へえ、そりゃおっかねえな。いよいよこの村にも黄巾の脅威が迫るか。義勇兵、人々を戦乱より守る兵、私のようなものでも取り立ててもらえるだろうか。うん、黄巾討伐の義勇兵とな。腕に覚えはあれど、今まで軍務についたことはござらぬ。ここいらで一兵卒として戦うのも一興か。へえ、義勇兵を募ってんのか。当てが外れて暇になっちまったしな。黄巾退治で暴れるのも悪くねえか。大変だ、黄巾が来たぞ。もうこの村のすぐそこまで来てる。どうすんだよ。今から助けを求めたって間に合わねえぞ。みんな落ち着け。こうなっては戦って村を守るしかあるまい。黄巾も我らが戦うとは思っていないはずだ。その隙をつけば勝機は見える。俺たちだけじゃ戦うなんてとても無理だ。ありったけの蓄えを出して頭下げるほかねえよ。なんだってわしらの村に。早いとこ逃げる準備をしねえと。誰か私と共に村のために戦う者はおらんのか。そこの御仁、その心意気見事。拙者も堂々し黄巾を懲らしめようぞ。ちょうど暴れたいと思ってたところよ。俺も行くぜ。そなただはここらでは見ぬ顔だがありがたい。私と共に村を守ってくれ。王に任せ皆を脅かす黄巾党を打ち払う。我らの手で村に安寧を取り戻すぞ。協力に感謝する。私は劉玄。そなたらのような異常夫と戦えて心強い。拙者は関雲長と申す者。これも何かの縁、以後お見知りおきくだされ。俺は縁起と長飛ってんだ。腕っぷしには自信があるぜ。ま、よろしくな。トモリーさん、それ。おとなしくしてね。いい子ね。ハッ！せ！そっ！チャ！ヘア！受けてみろ！鉄頭支流！参る！やるしかねえな！おい、どうする？近くにまだ敵がいるみてえだぜ。放っておけば村を襲うやもしれぬ。このまま我らで黄巾党の本体を撃とう。お前ら
黄金島の邪魔しようってのかい。だったら怪力俊足俊宗様と勝負だぜ。突っ走ってやる。俺は誰にも止められねえ。ふっ、どりゃ、ふっ、突っ走ってやる。俺は誰にも止められねえ。よっよっ、生意気。おとなしくしてね。いい子ね。どれ、逃げるなら今のうちよ。どれ、ちょ、こりゃやべえ。ここはさっさと逃げるに限るぜ。敵将撃ち取ったわ。賊とはいえ思いのほか統制が取れている。距離を取り弓を追いかけてはどうだろうか。へへ、いろいろ考えてんだな。ここはおめえの案に乗ってみるか。なんてこった、こんなにすげえ人が世の中にいたなんて。顔洗って出直してきやす。だから次会った時は古文にしてください。おれ大活躍。ついてこられるかい。よっ、ぜっ、ぜっ、はぁ、ぜっ、ほんとや。これでどうよ。よっ、ぜりゃ、おや、生意気。いけ、ぜっ、ち、はぁ、はぁ、おとなしくしてね。いい子ね。どれ、はっ、おとなしくしてね。いい子ね。俺大活躍。突っ走ってやる。俺は誰にも止められねえ。せっ、ふっ、突っ走ってやる。俺は誰にも止められねえ。言うとならんと、超死ぬ、マイル。今さらあがこうとも無駄よ。行け、蒼天の獣を撃ち果たすのだ。受けてみろ、超死竜ファイル。生意気。どれ、おとなしくしてね。いい子ね。せい、おとなしくしてね。いい子ね。どれ、せい、はっ。ここは捨てるしかないか。聴覚様、あなたを信じております。俺は誰にも止められねえ。ふっ、よっ、せ、やるわ。ふっ、せ、おい、準備よ。